すごいじゃん。それって先生に認められたってことよね。のはずなんだけど、なぜだろう。全然嬉しくねえ。っていうかなんかムカついてきた。昔のお前の音色はそんなものではなかったはずだ。なんだよ昔の音色って。俺を知った風に言いやがって。絶対負けねえ。まずは今回のオーディションだが、去年に比べて参加する生徒が多かった。そこは非常に嬉しく思う。そして今回のオーディションは学年に関係なく審査をさせてもらった。3年生よりいい演奏をする者は積極的に前の席に座らせた。悔しい思いをする生徒も多いと思うが、各々が生み出す音が納得させてくれるだろう。原田、お前から言いたいことはあるか。今日まで部員みんなで切磋琢磨してきたわけですが、一つだけ忘れないでほしいことがあります。僕たちは聞きに来てくれる人たちのために演奏するということです。自分たちの演奏が聴いてくれる人たちに少しでも多くのものを与えられるよう頑張っていきましょう。はい。では次に立石部長から大事なお知らせがあります。忘れている人も多いかと思うのでお伝えします。明日から部活動停止期間です。え？もうすぐ期末テストが近いということで、明日から1週間部活動はお休みになります。てすあ、ちなみに学期末の成績が悪いと演奏会には出られないという不足があります。ですよね先生。うん。お前たちはオーケストラ部の部員である前に高校生だ。本業の勉学ができないやつは楽器をやる資格はないと思え。まあ期末テストくらい平気でしょ。部活の練習に比べたらよっぽど楽だよね。うん。どうした青野、顔真っ青だぞ。マジかよ。へこんでんの？あんたのことよ。鮎川先生にこってり絞られたんでしょ。そうだったら姫ちゃん慰めてくれる？真面目に言ってるの？そうやっていっつもふざけてるからダメなのよ。オーディションだって
もっと真面目にやってたら後輩にも負けなかったんじゃないの？へえ、なんで姫ちゃんが怒ってんのさ。だって、うん、姫ちゃんの言う通り説教されちった。俺ダンス部と兼部してるのも自分がやりたいからやってるし、オーディションも今の自分を出し切る演奏ができた。後悔はしてない。でも次期コンマスがこんなんじゃかっこ悪いよな。え、姫ちゃんやるよ俺。うん、苦い。ブラックだもん。こうしてそれぞれが演奏会に向けて新しい一歩を歩み始める。一方、その頃俺は、ちょっとあんた大丈夫？テスト勉強やってない。普段からこまめに勉強しないからそうなるのよ。佐伯の方が成績良かったら演奏会の座席変えられちゃうかもよ。あきれさん、勉強を教えてもらえたりなんか。また？あ、最悪。またあいつのこと思い出してた。ちょっとやだ、あの子手と足一緒に出ちゃってるじゃない。3番青のはじめくん。それは人生初めてのコンクールの日だった。元気出して、はじめ。初めてであれだけ弾ければ十分よ。予想通りの結果だったな。あなたね、自分でコンクールに出ろって言っておいて。はじめ、お前今のつまんねえ演奏で上に行けると思ったか？さあここからが始まりだ。あの日以来、どうにも昔のことばかり思い出してしまう。くそ、余計なことを。この程度で動揺するとか、ダッセーな俺。お、佐伯、大丈夫？お、何がだよ。さっき青野くん、眉間にシワ寄せてものすごい顔してたから。別に何でもねえよ。テスト勉強しに来たら青野くんがいたから。珍しいね、君がこんなところにいるなんて。まあたまにはな。うちで勉強してもすぐバイオリン触っちゃうし。ああそれわかる。あ、そういやお前もう風邪は大丈夫なのかよ。うん、熱も下がったし平気。そっか、
じゃあ鮎川先生から席順の話も。うん、昨日先生から直接聞いた。正直自分がコンマスなんて考えてなかったから驚いたよだよな、そんなこと考える余裕もなかったっつうか。青野くん怒ってないの？は？今回のオーディション、せっかくの勝負だったのに、俺が風邪ひいて台無しにしたから。おお。ごめん。え？別に怒ってねえよ。次にまた勝負すればいいだけだし。うん。とは言ったものの、正直自分が勝つにはどうしたらいいのかわからない。お前の演奏はよくは弾けていたが、それだけだ。好き放題言いやがってでもこれだけはわかる、きっと今のままの演奏じゃダメってこと。ああダメだ、全然集中できねえ。早くバイオリン弾きてえ。だったらさ、ちょっと息抜きしない？おいおい、いいのかお前、テスト前は練習も禁止だぞ。ちょっと触るだけだから。青野くんだって弾きたいでしょ？それにここなら誰も来ないよ。そうは言ってもお前、音でけえよ。青野くんは真面目だな。うん、自分のバイオリン持ってくればよかった。ったく、怒られても知らねえぞ。俺は戻る。ねえ青野くん。なんだよ。こないだのオーディションの演奏だけど、あれは全力の演奏だった？は？なんだよそれ。俺が手を抜いたとでも？おいおい、あ、羽鳥先輩お前らテスト前は練習禁止って知らないのか？すみません、先輩こそ手に持っているそれはおいお前ら、楽器置いてゆっくり部屋を出ろ。え？いいから早くしろ。なんだ急に。ジャース先生。鮎川先生。音がしたと思ったらお前か。今は練習禁止だって知ってるはずだよな。いや、忘れ物ついでにちょっと触っただけですよ。ふざけるのもいい加減にしろ。ふざけてないですって。本当にすみませんでした。別に気にすんなって、鮎川先生の説教なら慣れてるからよ。俺よりお前ら練習したいならもっと上手くバレないようにやれよな。あそこじゃ音が聞こえるに決まってんだろ。はい。いて、俺はここでたまにこっそり弾いてんだ。ここ一番端っこの教室でさ、人があんま来なくていいんだ。やっぱり練習してたんだ。今回のオーディションは情けない結果になっちまったからな、ちょっとでも借り返さねえと。次期コンマスとして情けねえとこ見せらんねえからよ。あの、俺もここで一緒に弾いていいですか？ダメ。
二人で弾いたらさすがにバレるだろう。っていうか、お前ら補習コンビは勉強しろよ。あ、そういや青野、お前この間鮎川先生からなんて言われたんだ？俺と一緒に呼び出されてたじゃん。お前もお灸据えられたんだろ？あ、お前の演奏はソロなんだ。ま、話したくないなら別にいいけどよ。羽鳥先輩は俺の演奏どう思いますか？どうって？つまらない演奏だと思いますか？つまんなくねえだろ。ただもっと曲のイメージを伝える努力をすればいいのになとは思う。曲のイメージ？お前はなまじうまいからさ、伝えようとしなくてもただ弾くだけでその技術力に圧倒される。でもそれじゃ一方的で色気ねえじゃん。俺たちの演奏っていうのは作曲者がいて、それを音にして伝える演奏者、それを受け取る聴衆がいる。演奏者はいわば仲介人だよな。演奏者は作曲者が思いを込めて書いた曲を自分なりに想像して膨らませて、ここに訴えかける。はあ、お前変に真面目そうだからな。あれだろ、どうせ鮎川先生に何か言われて悩んでたんだろ。そうなの？鮎川先生に叱られ慣れている俺からアドバイスするとしたら、全部聞き流せ。えっていうのは冗談だけど、あんまり言葉ばかりにとらわれすぎんなよ。答えは演奏の中で探せばいいんだし。演奏の中？ま、あの人は顔は怖いし言葉もきついけど、悪意のある言葉は絶対に言わねえ。全部俺たちのことを思って言ってることだからさ、そこだけは誤解しないようにしねえとな。まあたまにムカつくけど、結構可愛いとこあってさ。うー、疲れた。なんか肩凝ってる気がする。結構集中してやったからね。でも勉強教えてもらえてラッキーだったな。いいか、ここにこの値を代入して。ふむふむ、なるほど。オケ部って成績いい人多いですよね。まあうちは進学校だしな。でも部活で忙しいのにみんなどうやって勉強してるんですかね？実はな、オケ部には昔から特殊な勉強方法があるんだ。その名も奏者の調べ。楽器を弾きながら教科書を音読する。オケ部員はみんなこれをやってるんだ。おお。で、冗談に決まってんだろう。え？一瞬本気にしちゃったよね。は早くテスト終わらせてバイオリン弾きたいな。お前さ、今日俺に聞いたよな、全力の演奏だったかって。うん、全力だったよ。きっとあの演奏が今の俺なんだ。がっかりしたか？でも今日羽鳥先輩と話して少しだけ何かつかめたような気がしてさ。
鮎川先生に言われたんだ。昔のお前の音色はそんなものではなかったはずだって。やっぱ先生の言ってたこととブランクは関係あんのかな。俺さ、バイオリンやめてた時があるんだ。理由はいろいろあるんだけど、まあ今度話すよ。とりあえず今は期末テストをどうにかしないと。あのさ、お前もちゃんと勉強しろよ。うん、じゃあまた明日。お、早く部活になんねえかな。ほとんどないし、今回は赤点はないと思う。何よ、やればできんじゃん。これでようやく部活に集中できるわね。うん、羽鳥先輩にも感謝しないとな。早く部活行こう。お、なんか夏の匂い。時々風に乗って潮の香りがする。もうすぐ夏休みがやってくる。あんた、その点数で成績上がったの？うるせえな。お前、誰からもらったんだよそれ。そんな焦げたのよく食べられるな。この苦さが癖になるんだよね。分かってねえなお前ら。俺はコーヒーでも何でもブラックが好きなの。自分の視野の狭さをビオラが気づかせてくれたの。そういや俺、他のパートの楽譜ってあんまり見てなかった。じゃあ一つだけ俺からのお願い。ずっと佐伯のライバルで言ってやってよ。